皆さんは、源氏物語の内容をご存知ですか？大人の皆さんは、学校で学んだ記憶はあるけれども、正直あまり覚えていない、という方がほとんどではないでしょうか。今回はそんな源氏物語を、一致がわかりやすい文章に書き換えて紹介してくれます。以前流行した携帯小説のような源氏物語です。ぜひ最後までお楽しみください。源氏物語をスイーツかっこ笑い文にしてみる。いつ頃だっただろう。たくさんの綺麗な人たちが、帝と付き合っていたのに、その中でも一番愛されまくった女の子がいた。それが私、キリツボ。普通の身分の25歳。やばい、いきなり両スレのおかん。まあ実際あれな話だしな。うん、当時の恋空だからな。死んだ恨まれたレイダースイーツで終わり。でも、私のことをムカついてた他の女の子たちがシカトとたりはぶったりしてきた。私より上の身分の人が一番ムカついてるみたいだったけど。そんなこともあって、私は精神的に病んでしまったの。だから私は、宮廷にいることがどんどん辛くなって、家に帰ってしまうことがほとんどだった。これで少しは楽になるかな？って思った。でも帝はそんな私が気がかりでたまらなかったらしい。何度も何度も私に連絡をよこしてきた。でも、それで私の心の傷は消えたりしなかった。正直、重たかった。これが、原風。重たかったけど、私、そんな帝の気持ちを裏切れないよ。怖かったけど、帝のためにも宮遣いしてた。源氏物語ってよく知らんけど、女が主人公なのか？古典で勉強するだろ。そもそも当時のスイーツかっこ笑いに値するんじゃないの？いっぱい抱かれた。抱かれている間だけは、誰も怖くなかった。二人でいられた。しばらくして、私のお腹に赤ちゃんができたことが分かったの。嬉しくて泣いた。これからは一人ぼっちじゃない。だって私のお腹の中には、大好きな帝の赤ちゃんがいるんだもん。一、期待してるからどんどん書いてけ。第一章、親友、絵文字。源氏は歩いていれば誰もが振り向くほどイケメンになっていった。それなのにチャラくなかったし、みんなどんどん源氏に惹かれ始めた。自分が長男ってだけで偉そうにしてる奴を尻目に、クールな雰囲気で周りの空気を自分のものにしていった。そんな浮きまくっていた源氏の前に一人、男が現れた。そいつは他の奴らと違って源氏をシカとしたりせず、普通に接した。そんな態度が嬉しかった派源氏は、オールで酒を飲んで語ったりした。そんな充実した毎日を送っていた源氏は、ある日宮廷で一人の女の人に出会う。ああ、超お腹減ったし、楽しそうにしながら源氏の横を通る女性。源氏は一目見た瞬間に、違う、この女は違うと思って、一目惚れしてしまった。源氏の親友、当の中将は源氏が顔を真っ赤にしているのを見てにやりと笑った。惚れちった？ちっげえよ。とげん、源氏は当の中将に回し蹴りを食らわした。でも彼の心臓はドクンドクンと音を立てた。とげん。高校時代にこれを見ていれば源氏物語は完璧だったのにな。おい、あいつの名前知ってんかよ。源氏は宮中のいろんな女性に声をかけた。女たちは、宮廷のボス的な存在の源氏に話しかけられたことにびっくりしながらも、彼女がクウセミだということを源氏に教えた。ウツセミじゃ。スイーツ文なんだから間違いはしょうがない。クウセミ、カワユス。ところどころのカタカナの使い方が携帯小説っぽい。でもさあ、あいつババアだし、確か旦那いるよねー。ある女の声に耳を向けず、源氏はクウセミにアタックしまくった。一方のクウセミもイケメンな源氏の魅力には本能的に逆らえず、どんどん彼の虜になっていった。幸せの絶頂で、源氏は幸せだった。でも、そんな日々が続くわけはなかった。ある日、切れたクウセミが源氏の部屋に入ってきた。ねえ、あんた嫁いるってマジなの？これは修羅場の予感。幸せの絶頂で幸せ。ウツセミ、クウセミ、正しい読み方はウツセミだからな。お前らテストの時とかに間違えんなよ。そう、源氏は嘘をついていた。源氏は心の中で自分をボコボコにしながら、クウセミに謝った。クウを騙そうとしたんじゃねえし、俺はお前しか好きじゃねえから。これも嘘。だって源氏は父親の再婚相手、藤壺のことが好きだったから。三人の間でぐちゃぐちゃな心を抱いた源氏はそれ以上のことをクウセミに言えなかった。じゃあ、今から別れてよ。源氏の嫁の名は葵。クウセミよりはブスだった。藤壺。クウセミよりはブスだった。ひどい言われよう。ごめん。源氏は何もできなくてクウセミに謝った。謝るしかなかった。あ、そう、私ももともとあんたなんか好きじゃなかったし。バシン、大声で怒鳴ってから、クウセミはものすごい音を立てて障子を閉めた。こうして二人は別れた。紫の出番が楽しみです。その夜、心配して駆けつけた当の中将と一晩中飲んでからも、源氏はクウセミのことが忘れられずにいた。いつの間にか、藤壺より好きになったことにも気づいていた。離れるとそれだけ相手を好きになるってやつかな？
どうにかしてよりを戻そうと考えた結果、呼ばいをしてクーセミと話をつけようとした。発想がドキュンだな。いつの間にか、藤壺より好きになったことにも気づいていた。源氏物語、よー。ある日の夜中、源氏はクーセミの部屋に入り、彼女の布団の中へ潜り込んだ。クーセミは体をビクンと震わせて、それから小刻みに震え出した。びっくりしたならごめん。俺、やっぱお前が忘れらんねえ。もう一回、考えてくれ。何年でも待つから。その瞬間、布団がガバッと投げられた。誰よあんた。キャー。拒否られたんかい。源氏はとんでもない失敗をしたのだ。なんと、布団の中身はクーセミの娘だったのだ。やべ。ごめん。源氏は真っ赤で自分の部屋に戻り、布団に入った。布団の中身はクーセミの娘だった。文体がおかしい気が。次の日、クーセミはさらに切れた顔で源氏を呼び出した。あんたさ、何したかわかってんの？マジありえねえんだけど。源氏は黙ってしまった。これで俺、終わったんだ。二度と若を食ってこないで。クーセミはそれだけ言って本当に源氏との別れを宣告した。若。光源氏って高評価みたいだけど犯罪者レベルだよな。自分好みに育て上げたりとか。自分好みに育てる以前に未成年薬種。ひどく傷ついた心で源氏は日々を送った。もう恋なんてしねえ。そんな思いが源氏の心を支配していった。そんな中、源氏が食事を終えて遠野中将の元へ行くとき、向かいから一人の女がやってくる。とくん。源氏の心は、また熱を取り戻し始めた。源氏たらしすぎる。昔は赤ちゃんに対して成長したらこの子を迎えに来ます的なこと言った奴もいるんだぜ。成長したらだろ。源氏は勝手に人の家に上がり込んで、未成年者勝手に連れてきてんだぞ。源氏はそこで立ち尽くし、やってくる女を見つめた。そんな源氏に気づいた、ちょっと真面目系の女は、明らかに自分とは格の違う源氏と目を合わせることもできなかった。ねえ、君彼氏とかいるの？出た、源氏お得意のナンパ攻撃だ。大抵の女はこれで源氏のものになる。完全なチャラ男だな源氏。女の名前は優雅男。明らかに源氏とはオーラが違う、彼氏いない歴イコール年齢っぽい女。周りが見たら間違いなく釣り合わないと思うだろう。でも源氏はそんな優雅男を心から愛した。優雅男は知らないな。このスレで学ぼう。優雅男が魔女とかねえよ。庶民派モテモテキャラじゃん。子持ちだし。優雅男とのラブラブな生活をもっと盛り上げるべく、二人はバカンスにある源氏の別荘へと行った。綺麗。外へ広がる景色、うっとりした優雅男の横顔。源氏の彼女の手を引っ張り、呆れるくらいのディープキスをした。べちゃ、くちゅ。この時間がいつまでも続けばいいのに。と思っていたら、その事件は起こってしまった。べちゃ、くちゅ。ゆう、お前は俺から逃げないよな。うん。幸せに浸る。イチャイチャしまくった二日目の夜、源氏がすやすやと眠っていると、突然枕元に怪しい気配を感じる。起き上がってみると、そこには天女のような綺麗な女性。やっぱり、モテるかモテないかって要は行動力なんだよな。これ読んでるとつくづく思うわ。あんたっていつもそうだね。私、待ってるのに。待ってるのに。嫌な夢だなと思い横の優雅男を見ると。死んでる。優雅男のことかー。綺麗な顔してるだろ。源氏はテンパって、隣に寝ているたった一人の旅の使い、ウコンを叩き起こした。優雅死んでる。早く蜜を呼べ。おい、優、お前は俺から逃げないんだろ。目を開けろ、頼む。死体の始末なんて、できねえよ。蜜、源氏の兄弟。急展開。蜜って誰？と思った。これ蜜のことかー。なんとなくなってしまった優雅男。源氏はどうするのでしょうか。女の言葉と優雅男の死体の前でガタガタ震える源氏。朝になってようやくこれ蜜が来ると源氏は冷静になり。このことは、優の親には言うんじゃねえぞ。これ蜜ははてなな顔でなんで？と言った。王子ともある俺がこんな女に恋してたなんて、誰にもバレたくねえからだ。マジでバラしたらぶっ飛ばすからな。かわいそうだったが、源氏は仕方なく優雅男を別荘から近くの山で焼いてやった。来世では、お前を本気で好きになるから。あねえ。このスレイトおかし。源氏は地獄に落ちるべき。源氏は、目の前で灰になっていく優雅男の体を見て、今度こそ好きな人を失わないようにと誓った。俺は確かにバカな男かもしれない。でも恋をしないなんて言えない。恋愛体質だから、別荘から複雑な気持ちで戻ってきた源氏の前に少女が現れた。ママ帰ってこないの？あ、紫。その後ろからなぜか、親友の遠野中将が出てきて。無言のままその少女を連れてどこかへ行ってしまった。源氏は優雅男のことでひどく精神的に病み、20日も布団から出なかった。俺は、もしかしたら次の女も同じ結果へ導いてしまうかもしれない。俺は、ああ。
スイーツすぎ。その後ろからなぜか、親友の遠野中将が出てきて、無言のままその少女を連れてどこかへ行ってしまった。玉かずらか？玉かずらは、上で死体遺棄された夕顔の娘、光のライバルの遠野中将の娘だ。20日も布団から出なかったことは、有名な源氏なので、すぐに宮中に広まっていった。ねえ、知ってる？源氏、なんかすげえ病んでるらしいよ。え？噂を耳にして気にかけたのは、クーセミだった。噂を聞いたクーセミは、もやもやしながらも源氏に手紙を書いてみた。病気って本当？大丈夫なの？前は源氏からの和歌に返事しなかったけど。私、本当は待ってるんだ。苦しいんだよ。それに喜んで返事した源氏は、そういえば、と思い、あの日予売で間違って襲ってしまった軒場の荻にも手紙を送った。マジごめん。それしか言えなかった。超やべえじゃん。古典補正で美化されまくってるけど、スイーツかっこ笑い分だと本当にひどいな。その後、クーセミは実家に帰り、軒場の荻は結婚した。旦那にあの日のことがバレたらどうしようかと一瞬考えたが、すぐにどうでもよくなった。源氏は、再び孤独になった。さあみんなのお待ちかね、若紫でっせ。病気のリハビリのため、源氏は北山というところへ行った。それまで泊まりがけで外出をしたことがなかった源氏はワクワクしていた。北山に広がる桜。源氏は心を取られた。すっげ、見て。お前バカじゃね？わら、こんなんで感動してんなよ。カチンと来たが、源氏も大人になったのか、もう殴らなかった。それなのにしつこい男が一人いた。よしきよだ。俺んとこさぁ、めちゃくちゃいい女いるんだよね。でもそいつマジ高くてよ。父親に、玉の輿のれなきゃ死ねとか言われたんだと、いつの時代だよっての。ムカつくその言い方に源氏は耐えて、流すことができた。すっげ、見てー、バロス。そんなこんなでリハビリから戻った源氏は、近所で散歩をしていた。すると近くの坊主の家の前で、女たちがうろうろしている。なんだあれ。と思って見ていると、一人の幼い子供がタタタと駆け寄ってきた。スズメが逃げたー、せっかく飼ってたのに。と言って可愛く泣いている。やっべ、かわいい。紫たー。しかしこのドキュンノンストップである。やっべ、かわいい。おま、若紫10歳くらい。次の瞬間、またしても源氏の体をスピリチュアルな感覚が走った。藤壺に、激似じゃねえか。その少女のことが気になり、スズメを追っていた坊主の女バージョンみたいな人に話を聞くと、どうやら娘は坊主女の孫だけど、親はいないという。俺、引き取るわ。え？引き取るっつってんだよ。坊主の女バージョン。これは売れる。そこの家の坊主とは知り合いだったので、話をすることにした。詳しく聞くと、なんと、きっと運命に違いない。少女は藤壺の兄貴の娘だったのだ。似てるわけね。源氏はボソッと言った。は？なんか言った？源氏くん。突然で悪いけど、あいつを俺にくれ。マジ運命なんだよ、そうとしか思えねえ。結婚も考えてっからさ。あんぐりとする坊主。あんたねえ、あの子10歳だよ。バカ言わないでほしいな。断られた。結婚も考えてっからさ。マジ運命なんだよ。源氏はとりあえず引き下がったが、彼は欲しいものは手に入れないと気の済まない性格。なんとなく根に持ちまくりだ。さて、久々に妻、葵の元へ出かけた源氏。しかし葵はツンとして、一言も言葉を言わない。病気のことも聞かない。お前さ、舐めてんのか？俺はお前の夫だぞ。可愛くねえなマジ。怒り言葉で言ってみるがやっぱり無視。切れて一人で布団へ向かう。それに比べ、あの女の子は可愛かった。やっぱり引き取る。俺、決めた。三つ、来い。なんだよ。坊主んちの子供を俺んとこに来させるように頼んで来い。ええ、殺すぞ。わかった。なんというドキュン。とりあえず少女を手に入れられそうなことに安心した源氏のところへ知らせが来た。藤壺が病んで実家に帰ってるらしい。チャンスだ。そう思い、早速源氏はそこへ忍び込んだ。どうしたの？久しぶりだな。なんと、藤壺と源氏は過去に一度できていたのだ。あまりの懐かしさと藤壺の美しさに、もう止まれない源氏。二人はその夜愛し合った。やべえ展開来たー。ダメだこいつ手がつけられない。紫もいいけどツンデレ姉ちゃん葵が可愛すぎる。確か源氏より5歳ぐらい上だっけ。4歳上、葵も優雅を同様、ヤンデレに呪い殺されるんだぜ、6畳壊す。これはやばい。手を打つことだけは早い源氏。彼のチャームポイントでもある。そこで、源氏はその子供を帝との間の子ということにした。そしてまたも源氏を嬉しくさせるニュースが。坊主女がくたばったらしい。源氏が藤壺とのことをうまく繕っている間、少女は育成係的なババアに育ててもらってたらしいが、俺によこせと詰め寄り、ゲット。しかしシャイな子供だった。
大人で、ボス的存在の原始に初めこそビビっていたけど、雷が鳴った夜、怖がる少女を布団へ入れることに成功した源氏は、やっと手に入れた愛する子供を抱き寄せた。そして、愛する喜びを感じた。しかし、生きていたのか、その少女紫の父親が彼女を引き取るという。けんな。ざけんな。切れた源氏は、紫を自分の家を連れて帰った。ババアもついてきた。紫の父はびっくりしたが、源氏がいろんな人に口止めしたせいで結局どうすることもできなかった。紫も徐々に源氏になれ、進んで寄り添って眠るようにもなった。紫が徐々に、スタンド使いになったのかと思った。ダメだ。徐々に、がつぼった。末摘む花、話は元に戻る。夕顔が死んで、悲しみでいっぱいになっている源氏。その空っぽのハートは、新しい恋を求めていた。そんな時、母親が同じ妹、太夫がある噂を持ってきた。うちの実家にいる姫がね。なななあんと、親亡くしてフリーで寂しがってるらしいよ。孤独な女というフレーズは、源氏にとってそそる言葉だった。早速その女の家へ乗り込む源氏。でも、さすがに行動力のすごい源氏でも姫は襲うことはできなかった。一旦冷静になり、今日はやめといてやるかと帰ろうとすると、人がいる？やばい、俺のこんな姿を見られちゃいけない。俺は源氏だ。来た。源氏の足音と心臓の音がハモる。見たぜ。源氏の、顔から血が引いた。そこに立っていたのは、塔の中将だった。これはアウトだな源氏、お前ともある奴が、こそこそ女に会いに行く。なんと塔の中将は、源氏のお供のふりをしてずっと隠れていたのだ。あっはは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 。笑うしかなかった、笑えた。そこまでしてんじゃねえよ、なりすましまでするバカ、おめえぐらいしかいねえよ。男の友情は熱かった。二人はそのまま酒を飲むことにした。受験生は朝き夢見し嫁よ。涙もろい奴は大変だけどな。俺は泣きすぎて顔腫れちゃって次の日学校休んだからな。アマテラスは引きこもり、紫式部は腐女子、清少納言はブログ女、紀貫之はネカマ、かぐや姫はツンデレ、聖武天皇は収集オタで正倉院はオタベヤ、後白河法皇は最新流行の追っかけ、秀吉はコスプレジジイ、狂言は第一次お笑いブーム、鎌倉末期は新興宗教ブーム、戦国の茶道は萌え喫茶ブーム、江戸期に入るとエロタロ二次創作がこれでもかってぐらい溢れ返っている。ことの良し悪しは置いといて、日本人は伝統的に変態遺伝子を受け継いでいるのは事実だ。外国人から指摘されたとしても悪びれる必要はない。堂々と千年変態だと答えればいい。ウィキが偉い詳しいな、源氏物語。末摘む花の見た目。髪は素晴らしいが、座高が高く、痩せ細っていて顔は青白い、中でも鼻が大きく垂れ下がって象のよう。その先は赤くなっているのがひどいありさま。それでもちゃんと妻にして自宅に迎え入れた源氏はある意味偉いのかもしれない。光源氏は究極ナルシストでもあったから、こんなブスな女にも優しい俺ってマジかっこいい的な盗作があったに違いない。当時の美人の尺度も違うからな、今見たら末摘む花の方が美人だったりな。昔は色白でデブで薄い顔が美人だったらしいしさ。ここから源氏視点に変えます。その後、なんか塔の中将の様子がおかしい。どうせあの姫に興味でも持ったんだろ、まったく。負ける気はしない。俺は何度も和歌を送った。送った。けど返事がない。どうやら塔の中将のところにも来ていないみたいだ。切れた俺は、直接姫のところへ乗り込み、入り口のババアにこう叫んだ。ごちゃごちゃやってねえで姫のとこ案内しろっつんだよ、ババア。相変わらずテラドキュン。俺の行動力はやっぱり計り知れないものがあるらしい。あっという間に姫と会えることになった。抱けるかもしれない。俺の胸は高くなった。よう、俺源氏ってんだけど、いきなりで割るか。だ。ブスじゃん。なんだこいつ。俺はこんな姫に期待した自分をボコした。帰る。死ね。いつもの俺らしい捨てセリフを吐いて、俺は姫の元を去った。帰る。死ね。さっさと帰って、ふて寝した。あの野郎、よくもあんなブスを紹介しやがったな。爆睡してしまい、起きると昼。やべえなと思っていると塔の中将がやってきて。おいおい寝坊かよ。昨日は何してたんだよ、え？笑って流していたが、よく考えるとあんな捨て方はなかった。つか、偉いさんとこの。俺はあの夜のフォローのためにも、たまには奴のところへ通うことにした。雪景色に誘い出したりして、夜と昼で顔違う奴っているしなと少しだけ期待してみたが、やっぱりブスだった。馬面、短足。最悪。ひどすぐる。もみじのが、スザクインで大勢で行って飲み会やろうということになり、俺は塔の中将と舞をやることになった。富士が見てるとあって、クソ張り切る俺。あんま意識してなかったが相当良かったらしく、帝にも絶賛された。俺の美しさ、神、死刑。俺の美しさ、神、死刑。源氏。ちょっと枠手かしすぎて寝れない。
年明けて、俺は19歳になった。不実母も第二子を産んだらしい。俺は初めて子供と対面することにした。やっぱり可愛い。自分の子だもんな。帝が宝羅源氏、お前に似てるぞ。綺麗な顔って似るんだなぁとか言ってる。テンパる俺。そうだ、こいつら帝の子供ってことになってるんだった。そんな俺だけど、源のっていう60近くのババアがいるんだが、俺はそいつも抱いた。興味本位。ただの見てないもの見たさなのにババアしつこい。あたし、いつでも準備オッケーだからまた抱いて。って若送ってきやがった。気持ち悪いんだよ、死ね。しかも、なぜか帝にこのことを知られ、俺とババアはすっかり噂になった。頭が痛い。源氏最高の人生だな。当然、党の中将の耳にも噂は入ったらしい。俺の知らない味をお前が知ってるなんて許せねえ。その後、源のと愛し合ったらしい。俺はというもの、ついまたババアの魅力に惹かれてしてしまった。60はねえよ、ねえよ。いつから見てたのか、一通り終わった後に部屋に入ってくる真男。顔は暗くてよくわからない。いいところで入ってくるバカを相手にテンパる俺。こんな着物もはだけまくりの状態で逃げることもできない。とりあえず屏風に隠れてみた。その向こうではババアと男の激しい言い争い。しまった、ババアの恋人か。そう思った次の瞬間、刀が目の前で光る。やばい。どうするか必死で考えてたら、刀が震えてる。クスクスと声がする。あ、ガバと屏風を払いのけると、そこには党の中将がいた。だよ、おめえかよ。俺が立ち上がると同時に党の中将、爆笑。俺が着物を着ようとしても着させてくれない。何してんだ、じゃあお前も着物脱げ。そこからは脱がし脱がしの大乱闘だった。狭い部屋でひとしきりラーラーやった後、全裸のまま、俺たちは帰っていった。取り残されたババアは唖然としているが、気にならなかった。最後らへんの分、素になってやんの。やれたらやるが、誰か代理が続きやってくれてもいいぞ。お疲れ。今宵は糸おかしだったぜ。不女子換気のネタで締めかよ。一オツ。一オツ、また待ってるぜ。一オツ、次回作期待してるぜ。糸おかしでしたよ。いかがでしたか？文体が違うだけで、内容がかなりわかりやすくなりましたよね。源氏物語を学ぶ必要がある方は、ぜひこのスレを参考に勉強してみてくださいね。今回の動画は以上です。このチャンネルでは、今後も2チャンネル、5チャンネルの面白いスレや感動スレ、伝説のスレを紹介していきます。よろしければチャンネル登録とグッドボタンをお願いいたします。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。